Thank you.
がとうございました。はい、それでは相鉄ロックオンミュージックまで残り、1週間ほどを切った状態に現在なっております。早いね。早いですね。もう大慌てだね。もうね、いろいろあのお尻に火がついちゃってですね。そうだ、遅いけどね。遅いけど、まあでも、でもつかないとどうせやんないだろうみたいなところもあるので、そうだね、まあもうしょうがないかな。ギリギリにならないと、はい、順調ではありますね。順調ではね、なかなか、はい、しっかりやってますね。なかなか全員もビシッと揃わないかもしれない中で、できる人がそれぞれのところをやると、実に素人として正しいことをしたんですね。当日もそうかどうかも分からない。当日もそうかどうか、そんなもしかしたらいないかもしれない。いないかもしれないですね。もうマーケットやってるかもしれない3曲目ぐらいにどう打ってくるかもしれないいやいや、お前こっちだろって思いますよね、それはね。はい、なのでいよいよそれでもうあのステージが近くなってことで、我々30分をどう使うかというところで、まあ、はい、セットリストも気になるところかと思うんですが、そうだ、決定しました。今回あの5曲を考えておりまして、はい、それでは1曲目、はい、はい、全てが僕の力になるをやります。やりたいと思います。以前にも動画上げてるやつですね。クズのね、はい、あのみんな元気よく、始めていきたいなと。本当に一緒に歌ってもらいたい。本当ですね、なので、ぜひよろしくお願いいたします。はい、第2曲は、はい、歴史の、はい、狩りから稲作、はい、これ調子乗りましたね。いやもう調子乗りましたね。遠藤ちゃんが、はい、遠藤ラップを、もうラップだけ歌えねえんだけど、頑張った、はい、でも我々らしい感じですね、大体的に。フリーベイビークルーズスウェーデン、これ今の中でダメだよ、承知の上これがシンプルイントロ来てください、来てください。で、この時はボーカルチェンジをね、ボーカルチェンジいうことで、ね、はい、じゃあ、3曲目は、はい、バックナンバーヒロイン、はい、来ました、ヒロイン。ちょうど冬にちなんだね。そうですね、素敵な、女性をイメージしたね。これ一回昔のライブでやってるんで、ね、そうですよね。あ、そうですね、2年前ね、やってますね、はい、今回も あの時はね、ゲスト、特別ゲストが来ていただいて、あ、そうだ、ピアノで弾いたっていう、そうだね、はい、ありましたけど、今回も実は、ゲストを何か来るんですか。読んでありますので、あ、ちょっと先に言っておきます。和田くんではありません。ああ残念ながら、残念ながら佐藤ちゃんではない。佐藤くんではありません。勘違いされてね、ね、あります、はい、これ本当にあのプロのミュージシャン、ミュージシャンの方も緊張しちゃってますからね。プロのミュージシャンの方一緒にやってくれるということなんで、はい、正直我々ビビってます。いや、ビビってる。いいのね、承知の上なんですけど、本当に我々ビビってますね。いや、こんなことない。いやいや、光栄なことです。もう本当に、ね、なので皆さんも、ぜひ、楽しみにね。本当これを機に知ってもらって、はい、楽しみにしていただければなというふうに思います。はい、はい、では第4曲、4曲目は、4曲目は、C&K、みんなの歌。みんなの歌来ましたね。これはいい歌だ。もうぜひね、逆に今回のライブに参加したいメンバーにも、そう、ね、それから皆さんにも届けたい曲ではありますね。まあ、難しかった。申し訳ない、歌えなかった。いや、もう練習中、あんまり外すことのないボーカル、篠原が、ガンガンに外すっていうのが初めて見た。そうですね、チンジがだってオリジナル曲になってたもんオリジナルですよね、はい、何歌ってたのか、でもさすが合わせてきましたね本番どうなるかっていうのをですね、ぜひ楽しみに、いただければと思います。じゃあニヤニヤしてるかもしれないその時はその時ですね。まあ合わせてください。まあ、わかんない人あるかもしれないですけど、ニヤニヤしてたら篠原間違ったなと、思ってほしいなと。大体そう。みんなそうね。大体そうということで、ね。はい。では、で最後の5曲目は。はい。はい。ミスター・シルドレン、花火。はい。いや、今回のこの歌が、我々 の、 最後のね、はい、鳥の曲と。これ、もう、でも、すごいちゃうの。得意中の得意な、まあ、ザ・ミスチル、ね、ザ・ミスチル、ミスチル・スノハラ・ミスチル言えるぐらいね、そうだね、本当ファンの人に怒られてるちょっと気をつけ発言気をつけなきゃいけないんですが、本当にね、やばいですね、ね、これいっぱいつきますからやめてほしい、もう低評価を、ね、恐れてますそうなんですよ、もうね、あれ一個でね、どんだけへこむか心の、本当に心臓
さんもちっちゃい男だしですからね。寂しいだろ。でもなんかボーカルのところでついたりすると俺んとこついてるよとかね、意外と細かいことやってるんですよ。でそんなことないよって言ってね。いやいや、あれはいいよだな。ちゃんとやる。はい。でも名曲だよ。名曲ですね。ぜひあの鳥に。ふさわしいかなと思ってて、はい、その五曲編成で考えてますんで、はい、だから本当さっきも言ったけど一緒に歌った方が寒いじゃん、うん、当日絶対。そうですね、だから一緒に歌ってね、はい、温まってもらいたいね。そうですね、はい、はい、で実は今回ライブは、なんと鳥ということですね。はい、一番最後ですんで、ね、はい、もう多分ね、とっぷり日が暮れて暗いんだと思うんですけど、ね、いや、それ照明もつかないでやるからね。そうなんですかね。真っ暗闇でやるから、ね、もうそう、でもあなたたちそうなんじゃねえかなと思ってますよ。どこに今見てるの？大池公園のその場所って僕よく知ってるんですけど、夜めっちゃ暗いですから、ね、そんな暗いすげえ、もうじゃあ本当に冗談抜けでちょっと先見えないぐらいくらいですから。じゃあもう暗闇でなんか歌ってる人がいたら我々は、はい、遠くから見てあの辺で歌ってんなと思ったら我々です。ちょっと明かり欲しいね。そうですね、はい、まあなので皆さんの力や応援で、ぜひここを盛り上げて、あそこでライブやってるぞというのが見える状態だと、いいかなというふうに思ってますんで、あとでも雨天中止なんで、ね、あ、そうなんですよね。あ、でも晴れでしたよ。あ、晴れのち曇り、でも1週間前の天気なんで、でも当てにならないかもしれないですけど、ね、雨降らないでほしい。雨降らないでほしいですね。本当に、我々も楽しみに、ね、していますので、ぜひね、ぜひ応援しに来ていただければなというふうに思います。はい、じゃあ、これから一生懸命練習して本番に合わせていきたいと思いますので、やりましょう。はい、頑張っていきましょう。はい、では皆さん、応援しに来てください。、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。